地震、斜面災害研究センターの釜井と申します。よろしくお願いします。私のタイトルは、まあ、こういう、タイトルでお話をします。ミサイルの地盤で、あ、これ使いますね。まあ、今日の話、私の話を通じてですね、まあ、特に宅地のですね、都市域の、まあ、そういう地震災害というのは、まあ、結構想定されているというか、想定外というのはちょっととても言えないということを、お話をしたいと思います。つまりですね、まあ、この写真にありますように、これ見ますか。地震以前にですね、まあ、普通に商品として売られていた土地が、地震が来た途端に、まあ、危ない土地に変わったわけですね。このプライパン看板はそれを示します。で、ここではですね、そうした、こっちもいいかな。そうした、まあ、そうした未災からですね、記載になることがですね、まあ、約束されているような、そうした地盤の、特に宅地の問題を、お扱いたいと思います。で、まあ、私の今日の話の、キーワードはですね、まあ、記載と未災ですね。まあ、結局、災害というのはこれから起こることを示すためのヒントであるということを、まあ、最初、まあ、お話しします。それからですね、まあ、天災と人災、特に よく災害の時に、これは天災だからしょうがない。例えば、今回の千葉のゴルフ場問題でも天災だからということをお話がありますけども、ただそれはですね、まあ、いろいろな定義の仕方があって、なかなか一概に言えないと。で、一応まあ、我々の世界、まあ、先輩の小池博という人がですね、まあ、いわゆる本家災害と文家災害という概念を出してまして、その中で、まあ、基本的に後から条件の悪いところにやってきた災害というのは被災することが多いと。こういうのを文家災害というふうに言ってるわけです。でですね、これに対して、まあ、本家が被災するような、まあ、本家までやられちゃうようなね、いいところにある、本来いいところにあるところの歴史的に非常に安定なところにあったはずの本家までが被災するような災害を、まあ、天災と言えるということを言っています。つまり、分家の災害というのは想定内だということなんですが、つまりそれは人災だということです。で、ニュータウンで起きる、つまり我々の宅地でとか、まあ、宅地化されている地域、ニュータウンで起きる地域というのはほとんどが現代版の分家なわけですから、まあ、そこで起きる人災害というのは人災だということになると思います。ですね、それからもう一つのキーワードとして、後で出てくるんですけども、実は遅れてきた郊外、こういった、実は、今、これから頻発するであろう、まあ、現実に頻発しているニュータウンの災害というのは、まあ、実は遅れてきた郊外なんだということをお話ししたいと思います。で、それに、まあ、その原理というのは、まあ、宅地盛土の、まあ、地滑り、液状化が原因であるということを、まあ、お話をしていきたいと思うのであります。でですね、ただ、ちょっと誠に遺憾ながらですね、実は、今回の講演で必要する、いろんな様々な画像ですね。かなりいろんな画像があるんですけども、実はそれは特に報道機関が提供してくれたような画像はですね、まあ、著作権の問題がありまして、使用はかなり制限されています。で、まあ、昨今の権利と、まあ、表現の問題ですけども、だから本来の画像というのは実はこの設置を、ご覧くださいということです。だから私の声がつまんなくても、それはそのだけのせいじゃないんですけども、それはよろしく、ご理解のほどお願いいたします。まず最初にちょっと話を飛びますけども、江戸時代のはどうだったかという話をしたいと思います。江戸の坂と掛けてですね、江戸の町ではですね、少なくとも崖崩れが出る、死者が出るというのは非常に稀でした。まあ、多少あったんですけども、非常にまるで、それはニュースになるんですね。まあ、現代のニュースになりますけども、もっと、深刻なニュースになりまして、当時の日記とかそういうふうに書き写されるわけです。で、例えばですね、藤岡屋日記というのが江戸時代にありますけども、これはちょうど、文化12年、1815年の冬にですね、夜間坂っていう、東京の夜間坂、赤坂、そう、4丁目と7丁目の境の坂なんですけども、その坂でですね、和田正五郎という御家人が、まあ、土砂崩れで死んだと、そういう記録が残っています。で、これニュースになってるんですね。で、一方ですね、じゃあ、鹿児島、つまり薩摩藩ってどうだったかというと、これは鹿児島市、この下の写真は鹿児島市の竹の、つまり、まあ、西郷屋敷といって、西郷隆盛が、青函論に敗れて、鹿児島に帰ってきて住んだ、
屋敷を西郷屋敷というんですけども、その真向かいの崖ですね。でここはですね、実はこの崖、実は1993年の鹿児島豪雨災害というのがありまして、その斜面で多くの崖崩れが、まあ、発生しました。で、実はですね、この崖 の, あのこの道路と崖の間のこの緩斜面、緩い斜面ですね、この斜面はですね、過去の崖崩れの堆積物が、堆積してできた、まあ、緩い斜面なんですね。外水なんですね。つまりそこは崖崩れの堆積物が届いたということを意味します。で実はですね、江戸時代には、この危険な地域というのは、まあ、寺社、つまり寺とか神社とか、もしくは藩主の屋敷でとして利用されていて、もしくは畑ですね、これ三房制といいますけれども、で一般の住宅地はなかった、まあ、一般の住宅がなかったんです。つまりソフト的対策防災というのは徹底されていたという、そういう、まあ、歴史があります。でですね、こういったことが破れたのは、実は明治の宅地私有化、地租改正と、さらに戦後のですね、持ち家政策というものによる郊外の宅地開発なんです。でこれによって実は斜面災害のリスクというのは非常に大いに高まりまして、それ、まあ、我々のような、防災研究を対象になっていると。つまり人々の欲望というものが斜面災害を招いているわけでして、江戸 の, です、ね、この和田正五郎さんも実はなぜ死んだかというと、自分の裏の崖を掘っていてですね、つまり土を売って儲けようとして、それで持っていて、それで埋まってしまったという、そういうことなんです。つまり今日のテーマである災害の管理というのは、この災害の管理というのはですね、欲望の管理であるということが言えると思います。でどれくらい我々が欲望を募らせてきたかというと、これが一つのあれなんですが、これは問題の背景としての都市 の, 拡大です。で1960年、まあ、DID といっては人口密集地域というのは、まあ、この程度しかなかったんですね、東京がまといっても。しかし95年になると大幅に拡大します。で結局非常に多量のですね、たくさんの人々がこう都市に集まるようになってきた。で大体この地域でもうすでに表せるとですね、この東京、横浜、川崎という地域で合わせると、大体、まあ、東京、我が国全体の人口の 15% を占めるようにこうまでなっているということなんです。でこれは戦後のいわゆる人口集中というものなんですが、まあ、結局江戸期とのですね、今の決定的な違いというのは、郊外の開発によって自らリスクを高めていると、作り出しているということです。それはいわゆる近代的といわれる都市計画ですね。そのよって、まあまあ、それによってですね、まあ、戸建て住宅を中心とするような、持ち家政策というのは、まあ、戦後ずっと捉えたんですけども、それによる宅地の創造でした。でこれはですね、非常にまあ大規模な、まあ、後で思いますけども、谷埋め森戸という谷を埋めて森とするという、そこの上に家を建てるという、そういうことを出現させることになったわけです。で、まあ、いくつかの段階を経てですね、それ現在まで発展しているんですけど、大体5つの事案に分けられると私は思っておりまして、1つは戦後復興期ですね。これは要するに進駐軍による大家族制の解体があったわけです。で、まあ、1家族1住宅というのは、これ実は冷戦の産物なんですね。で、それで、まあ、それからですね、まあ、こういう1995年の住宅の設立というのがありました。で次、経済成長付近には宅造法ができない。それからデベロッパーとハウスメーカーの勃興があって、まあ、各種乱開発があったと。まあ、それがまあ宅造法の背景にもあったわけですけども。で、まあ、それもちょっと経済的に少し落ち込んだ時代がありまして、そこでまあ宮城県無事ということで。で、この時ですね、実は我々立ち止まるチャンスがあったんですけども、まあ、まあ、しかし、まあ、バブルが発生してですね、問題棚上げになったということです。そのバブルがあって、その後遺症が今起きていると。いうことなんですね。まあ、大体こんなぐらいの時代区分で分けられるんじゃないかというふうに思っているのであります。はい、でですね、まあ、都市のですね、斜面災害って大きく言うと2つタイプがあるんです。で1つはですね、都市外縁型と私は言ってるんですけども、これは山の地域ですね、いわゆる丘陵とか山地ではですね、まあ、そこで地滑りとか土石流とかが起きて、まあ土砂が移動するというのはごく自然の現象なんですね。でそこに、まあ、人間が入り込むと災害が起きるという、そういうわけでこれを、まあ、都市外縁型というふうにこう言っています。で一方ですね、都市の内部、つまり成熟している都市の内部では、自らですね、まあ、いろんな切り口を作り出すという斜面を作っちゃうわけですね。危ない斜面を自分で作っちゃうわけです。でそういうことで、そういうのを都市内部型というふうにこう言っていると。
そういう意味ではですね、都市の斜面災害というのは都市の膨張と成熟による歴史的必然性の産物であるというふうにこう言えると思います。ザ・都市外縁型というのを例として2014年のですね、広島土石流災害を挙げたいと思います。で、八木三丁目ですね、ここにいわゆる県営緑ヶ丘住宅というのがあります。で、この主にですね、この谷の中に谷筋にこうといっぱい住宅が作られていて、その住宅地が、で多少多数の死者が出たんですけども、この住宅地はですね、実は調べてみると山林を購入してますね。昭和37年、結構早い時代に。実はなぜかというと、昭和36年頃にですね、ここに県営住宅が作られた。それによって、経営住宅が来るんだろうから安全だと思ったという、そういう住民の証言があるわけです。で、ちなみにここでもですね、実は分家と本家の災害が違いが被災の違いがよく言われてまして、実はここ、これ彼らが、ね、これは古い旧住民の家で、今回も被災を免れているというわけです。次にですね、西日本豪雨災害の話をしますと、西日本豪雨災害では、これ神戸市の小場の山というところなんですけども、篠原台というところですね。篠原台で実はここで土石流崩壊が起きて、土石流がずっとできて、この篠原台に流れ込んだというわけです。で、ここはですね、実は、昔のはここはずっとこの土石流が流れたところは実はかつての谷筋でして、ここにちょっと水抜きないんですが、ここに谷がこういうふうにこう入ってました。で、そこをこう削って土をこっちに持ってって、谷を埋めて、まったりしたわけです。で、そのちょっと上にですね、この小浜山住宅街という、こういう住宅街がかつてありました。かつてとか 今もありますけども。で、ですね、このどんな土石流だったかというと、この土石流ですね、こういうところにこう谷上のところにずっと流れて上を流れていったわけです。ちょっと ここに三面張りの水路があるんですけども、それは当然すぐに瞬時に埋まったわけです。で、これは実に平時の表面水を流すだけのものだったから、当然埋まるのは当然ですね。で、いろんなことがあるんですけど、一つの特徴としては、土砂に砂分が多くて巨石が少ないという特徴が、あるわけです。じゃあ、でですね、こういった土石流災害、神戸もそうですし、そこの、広島もそうなんですけども、重要な視点が2つあるんですね。一つの視点はですね、地下水はどこにあるかと、その地下水の問題です。実はここにですね、穴がいっぱい開いてます。これ実は地下水が噴き出た穴なんですね。で、実は巨大な噴出口、つまり直径1メートルぐらいあるんですけども、これですね、それくらい一緒に当時ブワーッと勢いよく水が、と一緒に土砂が出て、こういう砂礫がですね、砂がこう流れ出して礫だけ残っているという、そういう状態なんです。つまり非常にこう異常な地下水が山の中からこう湧き出てきて、ボンとこう全面を吹っ飛ばしたという、そういうタイプの崩壊。これ実はよくあるんです。実はですね、これちょっと別の場所なんですけども、非常に丘陵地斜面 の地下水の特徴をよく表すんですけども、我々よく地下水って地下にこう均質にあるというふうによく教科書なんかではいられるんですけども、そういうと丘陵斜面ではそういうことはなくてですね、大体こんな感じなんですね。つまりこんなふうにこう非常にこう、なんていうかな、水道というんですけども、そのパイプを通って水道が水がやってくると、こういうふうにですね、で、我々よくこれをこうなってるんだけど、実はそれだと計算できないから、こっちのふうに置き換えてあるんですけど、実はこれ正しくないんです。正しくなっても極端なモデル化をしてることになります。で、それでですね、しばしばよく研究であるのは、これで安定計算して、OK ということなんですけど、ただ、こういったことはですね、普通の自然斜面では成り立たない、非常に行き過ぎた近似になるという、そういうことが多いんですね。そういう意味では非常に問題があるという、そういうことが我々としては非常に注意しなきゃいけない点だと思います。で、もう一つの視点はですね、宅地の、社会史ですね。実は先ほど小花山商店街と言いましたけども、ここは実はですね、非常に古い住宅街
でした。でこういう受胎儀があって、それはあの戦前のですね、神戸発見の一つに選ばれていた。でつまり機械力がない時代、つまり、まあ、あのブルドーザーが使えない時代はですね、その時代に開催されたこの住宅街は比較的安全なところにあるんです。でしかしね、あの不思議なことに、しかし空き地が目立つ。でしかし戦後になって、やや下流の品川台がややちょっと強引な手法で開催されたんだけど、そこにはそこはもう今びっしり新しいが建っていると。しかしなかなかですね、そういう我が国特有のですね、資産効果に依存した不動産開発っていうのがあるんですが、それが結局まあ影響を及ぼしているのだなということが分かります。ちょっとこれ、ここには図があったんですが、ちょっと見せられないんですけども、実はあのここのですね、固定資産税を調べてみると、非常になかなか興味深いところが分かりました。実はですね、先ほどあの安全な篠原、あの小花山住宅街の資産固定資産税の大体平均的に言うと、5万円パー平米です。それまで対してですね、篠原台の方は、つまり土石流に襲われた方はですね、約8万円パー平米と高いんですね。で、そういった問題があると。でこれは実はあのそもそもの前提としてですね、実はこの篠原台土石流警戒区域、災害警戒区域で指定されているんですが、なんとそのうちの住まれていた方の3割が知らなかったということ。しかもなぜか知っていた7割の住民も避難しなかった。つまりリスク情報だけではあの住民は災害を回避しない。一方ですね、こういったあのなんていうかな、あの固定資産税というのは非常に重要な行政から住民に対するメッセージだと思うんですが、それはですね、なかなかそれがそのリスク情報とうまくリンクしていないということで、つまりここだけじゃないんですけども、非常にあの、まあ、そういった問題が実はありますね。まあ、それだから自治体の、まあ、方針転換を求められますということを言いたいわけです。次にですね、あの都市内部型の話をしていきたいと思います。皆さんもご存知だと思いますけれども、ここのですね、あの胆振東部地震で、これ里塚というところでですね、非常にこう液状化が起きて、まあ、沈下と衝突者と滑りが起きました。ただ問題はですね、この場所というのは実はこれがここなんですね。つまり、これ大規模盛土マップという造成地マップというのがありまして、そういまあ、札幌市が公表した地図にはそこが盛土ということになっていなかったということがちょっと大きな問題であります。まあ、それはこれから接種されるべき問題だと思います。で実はここが実は後でちょっとここが出てくるんですけども、ここの問題が少し一つ ありますので見ていただきたいんですが、ただこういった地域、つまり札幌南部っていうのはですね、過去からもう何回も繰り返しているわけです。でこれは例えば1968年ですね、それから2003年、2018年、今回ですね、今回行ったわけですけど、何回も同じようなことが起きている。で、いつも同じパターン。ついでには1982年の浦河地震でも同じことが起きています。つまり大体同じパターンで、大体いつも同じ場所で起きている。それなぜかというと、地質の問題が、地質とそこの、造成の、あの仕方の問題があります。つまり、支笏火砕流の台地を削って、ふわっと谷を埋めている。それがこう問題なんですね。でさらにですね、まあ、私問題だと思うのは、忘れちゃうんですね、すぐに開発したことを。開発した側も忘れちゃう。でこれは先ほど、今まさに問題に起きていることを知らせます。まあ、ここなんですけども、ここに実は、あの、対立に残ってますよね。ここです。赤丸が同じところです。で、1972年に、まあ、ある大手ゼネコンがですね、まあ、資材を供として谷盛土を造成したわけです。で、まあ、こんな感じになってたんですね。で、2004年にですね、そこをですね、ある大手ハウスメーカーが買いました。で、買って土地を区画整理してですね、それをまあエンドユーザー、つまり住民の方に売ったわけです。で、その際ですね、ここはあの盛り土じゃなくて木戸だというふうにして売った。で、まあ、それはいろんな経緯があるんですけども、まあ、あの売ったご本人たちは、そこは見た感じ、差し見たときは平らだったというふうにこうおっしゃっているので、つまりそこが谷だったところに気づかなかったということですね。
で、ただし実際にそこは他人埋め盛り土だったので、そこが液状化して少し滑りまして、住宅に亀裂が入ったり傾くという被害が今実際に出てます。で、この6ということですね。現在ですね、協議中であります。で、何が必要かというとですね、これですね、理科と、我々理科の専門なんですけども、実は社会科も実は重要なんですね。で、社会科で特に重要なのは地理と歴史という、これを2つを合体して世界という科目を作っている学校もありますけども、そういったことが非常に重要だということにこうなるわけです。で、こういった谷を埋めて盛り土をしたところの住宅地、住宅地というか盛り土がありまして、そこで犠牲になった人って、最初の例というのは実は1968年ちょうど先ほどの、場所の対岸で起きていたことなんです。つまり十勝地震ですね。その際ですね、青森県の南部町の県予小学中学校の校舎です。校舎がここにあったんですけど、この下側がですね崩れ落ちました。ちょうどここに谷が埋まってたんですね。で、ちょうど その時に4人の生徒がこの盛り土の公開の犠牲になったということです。実は同様の被害は、言ったところで起きているというそういうことです。こういったですね、都市域の谷、特に盛り土の実例というのは実はもう頻発しています。つまり大都市に被害をもたらした地震では必ず発生していると言っていい。例えば1978年宮城県沖地震、それから95年地方表現中部ですね、そういったも新潟県中越、太平洋、東北地方太平洋沖、それから熊本、胆振東部で特に顕著であると。で、現在100万人都市の以上の大都市で、関東南部とかも大阪、名古屋っていうのがあるんですけども、そういったところで起きていないのは単にまだ地震が来てないからに過ぎないと私は思います。つまり未災であると、そういったことがある。そこにそれをこう、住民の方が強く意識する必要があると、今日ですね、学んで帰っていただきたいと思うのであります。で、実はですね、これ私はこういった災害に対して遅れてきた災害保護会と言ってるんですけども、それなぜかというとですね、実はこういった盛り土というのは1960年から75年の高度経済成長期に大量に作られたわけです。まさにその頃は私たちの時代というのは公害の時代ですね。その四大公害の時代でした。しかしですね、大気水騒音についてはね、さまざまな方策によって、法整備によってほぼ、解決したわけです。しかしですね、最近頻発してこれからも発生するだろう宅地盛り土の地滑りは、この時期に準備されてもかかわらず、まだ根本的な対策になっていないということで、そういう意味では遅れてきた公害と呼ぶべき災害だというふうに思います。で、その意図というか、その、さらに言うと、実は公害なんですね。これ公害なんだから原因者がいる。つまりデベロッパー、不動産デベロッパー、それからハウスメーカーとか、そういった方たち。で、彼らがを巻き込んだ管理の仕組み、つまり法律対策基金、そういったものが必要になるだろうというふうに思います。で、その話をもう少し、この盛り土の話をしますと、実は95年の、我々よく知っている例で言うと、95年の兵庫県南部地震ですね。で、これはこの赤い点のところで起きました。このクリーム色のところは、黄色いところは、いわゆる震災の帯と言われたところです。で、ここをですね、拡大しますと、こんなくらいになります。つまり、で、このうち、このちょっと色の濃い部分で、の盛り土が、滑りました。つまり地滑りが起こした。で、家を壊したわけです。で、特にここですね、これは二階入野です。二階入野では、こういう炎症が起きまして、ここが崩れ落ちてですね、この下に住宅があったんですけど、それが埋まって、約34人の方が犠牲になられた。そういう悲劇もあったわけです。で、これをもう少し一般的なやつを言うと、こんな感じですね。これは西宮市の宝楽町で起きた、現象なんですけれども、ですね、この、これはここに1985年の西宮町という地図がありまして、ここにこういう草筋の谷があります。で、これがですね、今は埋まってないんですね。
ここにまあ非常に多くの住宅がありました。で実はここの辺の住宅だったかな、その床下をこう開けてもらって、見るとこういうふうにあの液状化してますね。こうなんていうか噴砂です。その地下からこう地下水と泥水と砂を混ぜましたものが吹き上げている。でそういったあの現象、だから非常に勾配緩いんですけれども、緩くても液状化してますから、ずっとこう滑って、それは住宅の乗っけたまま滑ると、での上に乗ってる住宅は、まあ、大破するという、そういうことが起きたわけです。ちなみにあのここの今このブルーが書いてある、ここは実はちょうどここですね、これかつての谷埋め、ため池です。でここでもかなり顕著な液状化が起きてました。で、ですね、実はこういった谷埋め盛り土のほかにですね、実はもう一つ大きな問題がありまして、それは崖の問題です。住宅地の中にいっぱい崖がありますね。一つの典型的な例が今回の大阪北部地震で起きました。大阪北部地震では、まあ、あまりこう、あまり言っちゃいけない、被害はありましたけど、それほどこう深刻なものが広くあったわけではありません。しかしですね、まあ、非常にいくつか象徴的な地盤災害というのがありました。一つは南平台というところですね。これは南平台というのはですね、関西でもないかな、全国では要するに総合商社が主体となって、行った開発の、まあ、発信みたいな、そういった場所でして、まあ、66年から83年までずっと長い間開発されて、そのうちの70年代の領域とその上の宅地が被害を受けました。ちなみにこの南平台というのはですね、元が渋谷区に南平台ってご存知かもしれませんが、それがありまして、それは東京の高級住宅街で、で実は同じ興味深いことに、実は同じようなリスクというのは東京の南平台にもあります。まあそういうことですね。でここはどういうのかというと、実はここにかつてこういう台地があって、ここに低いところありますね。でちょっと台地のなんていうかな、緩くこう傾斜しているわけです。でそれをですね、まあ、もったいないというわけで、どうしたかというと、こういうふうにですね、まあ、台地があったのそこに上を削って土をですね、こういうふうに、まあ、盛ったと。でそこを、まあ、溶液で抑えたということです。すいません。で、まあ、見ると、まあ、いろんなこの溶液がちょっと傷んでるとかですね、こういう崖の上では住宅の基礎がちょっと引かれたりしてます。で、まあまあ、盛り土で溶液なんですけど、実は当時の基準にはそれで適合しているんですが、地震が来ると動くという、そういうことで、実はこうした盛り土はですね、都市内部多数あって、対策は事実上ですね、住民に任されているんです、まあ、だから住民の方は知らなければ、まあまあ、幸せなんでしょうけど、地震が来ると、まあ、慌てるということ。その、まあ、地震ではないんですが、実はそのよく似た例が関西でも2017年の台風21号で起きました。これはですね、三郷町というところですね。これ近鉄生駒線です。近鉄生駒線で、まあ、が崩れて、まあまあ、これ溶液があったんですけど、溶液が崩れて、まあ、もう問題があった。実はこういう範囲で谷を埋め盛り土がありまして、その土圧を支えきれなかったということですね。で実はこの同じようにこうその高知と同じようにですね、こう松ヶ丘とか大沢とかですね、紀の川新市は、まあ、いくつかで、まあ、谷埋め盛土が崩壊して災害が発生しました。でつまりこれは結構私は深刻な事態だと思うのは、実はですね、谷埋め盛土の崩壊の要因というのは今までは主に地震だったんです。でそれが最近はですね、大体2000年の東海豪雨ぐらいから雨でも滑るようになりました。そういう意味では、まあ、最近起きているんです。まあ、いろいろ言われている極端気象の反映なのかもしれません。でですね、実は大阪にも崖はいっぱいあるという、あまり大阪の人は崖があると思ってないかもしれないけど、実はあるんです。でこれ天皇あれですね、いわゆる上町台地です。でこれ 天王寺の七坂だったかな、そういう名前でありまして、こういう崖の坂がこうあるという。
実は坂の周囲というのはですね、非常に災害リスクが高い急斜面両サイドになってまして、で実は口縄坂という坂がここにあるんですけど、そこから天皇、まあ、大阪ですね、この辺天神坂のあたりにかけては赤丸に出しましたようにですね、まあ、さまざまな不安定化現象が実は見られます。でどんなのが見られるかというと、この建物はもうすでにないんですけども、これは実はある学校の、あ、書いちゃったけど大阪聖光学園の校舎です。でこれも今ありません。聖光学園はお金持ちですから、もうすでに新しく建て直しています。で学校の先生に聞くと、当時はですね、これ震災で起きたんですけども、とにかくピンポン玉がコロコロコロと転がるような、そういうくらいの勾配に、こちらが坂側が沈下している、斜面が沈下していると、それを表している、まあ、上からも外からも見えるというそういう場所です。で問題はですね、この沈下の現象というのが、これがこの壁がこの壁なんですけど、つまりこう来てですね、ここにキューッとこう伸びてつながってるんですね。でずっと坂を横断している、でこんな感じになってるんですね。つまりまあ非常にこう、でしかもこれはここで開いてますけど、テンションつってこう開きの崖ですけど、割れ目ですけど、圧縮したことを示す割れ目がこの坂の下にこう見られます。そういう意味ではですね、まあ、どうもこの辺にこう、まあ、盛り土が戦後の開発による盛り土がくっついてるんじゃないかという、そういう印象を持つわけです。でこんな感じで動いてるんですね。で例えばこの他のちょっとはるか速く離れたところでこんなふうにですね、沈下してますね。それからこの石垣がこうゆっと歪んでますね。で多分これ盛り土があるわけです。でその坂の下の方にはこうに溶液があるんですが、溶液がこうビュッとこう傾いてしまっていると、そういう意味ではまあこういったものがこう天王寺の坂の方のあたりにはいっぱいありますよという、そういうことです。でこれについてね、なかなか恐ろしく興味深いことを言ってるんですが、これ実はですね、考古学の遺跡の調査から分かっている上町台地の周辺の谷筋です。で、これ大阪城ここですね。ここに内山宮があって、こんなふうにこういくつかの深い谷がですね、かつて入ってました。で、それは全部今埋まってるんですね。つまり谷埋め盛土がこうあるわけです。で、おそらくこういったもののいくつかが今不安定化しているのではないかというふうにこう思っているんですが、実は大阪市はですね、実は大規模宅地造成地マップというのを、発表してまして、まあ、地震等によるです、よってですね、まあ、崖崩れとしてこういった大規模盛り土について、まあ、こういう調査したと、したんですが、大阪市内には大規模盛り土造成地は存在しないということを確認したということを言って、つまりこういったのは、まあ、盛り土かもしれないけど、まあ、私は盛り土だと思うんですが、一応法的にはないことになっているということなんです。で、ですね、それからこういった大規模、宅地盛り土造成分布図というのはどういうものかというと、実は先ほど示したように1978年の宮城県の地震以来ですね、非常にこう谷井盛り土の地滑りによる被害が相次いだわけですね。それと予測図が必要になりまして、まあ、新旧の地形図の比較が最も簡単なんですが、それを比較すると、ただし紙の伸縮、伸び縮みがあるんですね。それだからなかなか難しいんですけど、機械的に差分を取っただけでは難しい。そこで、まあ、地域の地形特性とか、それ都市の発達地とか、そういったものを理解した、まあ、人がですね、まあ、判断して、まあ、作成するという、そういうことになっています。で、これは2006年のですね、まあ、宅地造法改正を行われたんですが、それの成果の一つだと思います。ただしですね、今ちょっと問題になっているのは、作成者によってね、精度や調査がかなり粗密で、あると。で、さらに多くの場合ですね、自治体の調査結果は、実はうちには危険なものではないということになってるんですが、それ本当かという問題が一つあります。で、何を言いたいかというと、つまり後で出てきますけども、防災減災の基準で見るとですね、これ分布図に指定された、こういったところの盛り土のどこかで災害が起きる可能性があるというふうに言うべきだと、私は思うわけです。でその極端な例をいくつかここでお示ししたいと思います。一つは横浜市ですね。これは、ね、優等生の例です。
横浜市はですね、非常にこう、なんていうか、勇気があるというか、自治体にしては珍しく、直球を来る自治体なんですね。で、これが横浜市 の赤い部分は全部盛り土です。つまり、ほとんどね、いわゆる横浜市の岡の手という地域はほとんど盛り土が分布しているということが分かりました。で、非常によく証言していたのです。で、拡大するとこんなふうになっちゃって、もう、どこに住んだらいいか分からないというぐらいなんですけども、まあ、そういう意味では非常にこういい地図ができている。まあ、これが実態なんです、と思います。で、一方、これは悪い例を しますと、これは東京都ですけども、東京都はですね、多摩にはあるんですね。多摩にはあるけども、23区にほとんどないんですね。で、これ本当でしょうかというのは、ちょっと疑問を持つんですけども、まあ、どっかおかしい。で、それで一応調べてみました。これがそうなんですけども、これは世田谷区の範囲ですね。世田谷区、これ目黒区ですけども、これ世田谷区の範囲ですけども、この色を塗ったところ、この濃いブルーのところは、ボーリングデータがある。つまり、世田谷区というのはですね、結構、データ公開が非常に盛んな、しっかりデータを持っている自治体でして、行くとですね、こんな分厚いボーリングデータ の束を渡してくれます。で、それで、まあ、当たって、まあ、盛り土があると思われるところを全部ポイントするとこんなふうになる。それから、ない場合も地形図からと比較して想定すると、この薄いブルーになります。だからこれくらいはあるんじゃないのというのが私の、まあ一つの感覚ですね。で、これがかつての地域の川ですね。多摩川はここになります。で、同じ地域を比較すると、まあ、こうなりますね。だからこれが東京都で、これが私の地図で全然違うということ。で、まあ、東京都が、まあ、実はいくつか宅造法の条件があって、3000平米以上とかですね、いろんな条件があるんですが、それを考えてもですね、極端に少ない。で、こういった第一の沿辺部にあるはずの、まあ、都市開発の過程でですね、まあ、あるはずの見守りでほとんど示されていないのは異常だというふうに思います。それでですね、それを受けて、あるマスコミが、いろいろ質問してるところですね、まあ、結局、我々は知って、これほとんど戦前の盛り土なんですが、戦前の盛り土はあることは知っていたけど、それを書かないことが気になりましたという、そういう回答だったんですが、まあ、それを知ってるんだったら書いた方がいいなと私は思います。でですね、これは実はなんで、こういった盛り土ができてきたかというと、実は戦後 の問題なんです。で、実はですね、日本戦後というのは焼け跡の片付けから始めました。地下に埋めればよかったなかったことになるというのはこの頃から始まったんですが、実は GHQ はですね、東京を無差別爆撃したわけですけど、その戦災瓦礫をですね、地上にあるのはちょっと見栄えが良くないというか、ちょっと後ろめたいところがあるんで、それを全部撤去しようということを東京都に要求します。で、それで東京都のですね、東京にあった運河とかですね、谷がですね、全部それで埋まっていくんです。で、ちょっとここに書いてないんですけど、写真があったんですけど、ないんですが、例えば銀座にある三十軒堀川っていう堀川があったんですが、それは1949年に建てが完了しています。で、焼け跡っていうのは実は山本にもかなり存在しまして、こうやって目黒区にはこういったところが焼けてるわけですね。で、そういったところはどういうふうになってるかというと、こんなふうになってまして、これが赤い、これが谷だったんですが、そこがこう埋まっているわけです。でですね、そこを、ね、掘ってみるとですね、重金属に汚染された盛り土が出てくるんですね。で、これは鉛とヒ素なんですけども、だいたい土壌、汚染防土台法による30倍ぐらいの汚染基準、30倍ぐらい汚染されています。で、これなぜかというとですね、これは戦災の盛り土というのは、戦前のですね、ペンキの破片をいっぱい含んでいます。で、戦前の白ペンキというのは鉛がいっぱい含まれてましたから、そういったものがいっぱいこう検出されるとことになります。で、これはその一つの例です、場所ですけど、さっき掘ったのはここで、ここで掘ったんですが、で、この黒いのがですね、先ほどの、まあ、鉛ヒ素に汚染された盛り土です。で、
これが先ほど の私の図の至るところにあるんじゃないかというのが私のこう一つの危惧なんですが、まあ、そこはですね、ここ1年後にですね、まあ、こういうあの立派なマンションに変わっているという、そういうことです。まあ、こういった汚染土はですね、まあ、暴露されなければ良いという、まあ、考え方もあるんですけども、しかしこの場所ではね、実は、後で示しますが、神事に異常にこう、異常な上下動がこう、観測されてまして、防災上、将来問題になるかもしれません。まあ、結局あの地図、つまり大規模宅地盛土分布図の地図の、中にいくつかこう書かれているんですが、一つは、まあ、こういったことを書かれてますね。今までの調査により現段階では、まあ、指定すべき大規模盛土はないことが分かりましたと。これは基準外、管轄外の盛土については知りませんということを言っているわけです。それから全ての盛土は危険であるというわけではありません。中にはだからこれは中には危険な盛土があるということを言っています。だから防災意識を高めるのが目的だということは、対策は自分でやってくれということを言っているわけで、そういった意味ではそういった自治体のですね、まあ、本音というかな、それをこう察した上で、住民は対策する、対処することが大事だと私は思います。で、歴史は繰り返すかということですが、実は繰り返すと思いますね。で、実は、これは実は三賀さんの図なんですけども、三賀明という地震の先生がいますが、その彼の図なんですけども、大体今は9世紀とよく似ていると。9世紀には、まあ、この辺から始まってですね、ポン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 と、あ、その間ポンポンとか、つまり、この辺から、まあ、まあ、これもあるんだけども、まあ、まあ、表現南部から始まって、それから、まあ、ここに来て、その次首都圏に来て、それから東南海で1サイクルを終わるという、そういう、まあ、サイクルを経ているんですが、それを、まあ、それが不気味によく似ていますね。それを示しますと、まあ、こんな感じになります。したがって、今、ちょうど今ここにいるわけでして、次は、まあ、この9世紀のこの地震のすぐ後にですね、ここに関東首都圏が来て、関東直下が来て、それから東南海で終わるんですが、そういう段階に、そういう、まあ、そういうなんていうかな、そういう流れに乗っているのかもしれないということで、まあ、これ、備えは大丈夫かということであります。で、東京、で、さらに言うとですね、東京にはですね、とんでもない崖っぷちがいっぱいあります。こういったですね、まあ、この大きく斜面があったんですけども、これ実は、2004年の4月2日に崩壊するわけですね。これ工事、これを凍ったわけじゃなくて、ここの、重機が走った、わずかな振動でもって崩壊すると。で、こういった場所が、都市の中にいっぱいあります。で、おそらく次の東京大震災では、こうした光景が至るところで見られるというふうに思うのであります。で、その根拠をですね、少し学問的っていうか、少しか理解的に述べたいと思います。で、これは実は我々が実は今やっている横浜市中心部でやっている地震観測なんですが、これ下水吉台台地ですね。で、その台地の辺縁部にこう、実は台地の辺縁部にペタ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 盛り土がくっついてるんです。で、外からは分からないんですけども、結構ずっとこう、それでこう斜面が作られてる。で、こんなのがあるんですね。で、実はこことですね、それからここで測ってみると、まあ、非常に意外なことが分かってると。で、これが結果ですね、一つの結果です。で、これは台地の中央部である地震が来て、それでまあ50があるぐらいの、地震がすると、それがですね、先ほどの台地の沿辺部の盛り土の上に行くと、150があるぐらい、約3倍になるということです。で、これはですね、結構大きいです。で、震度というのがありますね。まあ、震度を計算して、震度を比べると、地山の震度、これ台地の中央部にある震度というのは、崖際にある谷盛り土の震度の、だいたいこういうきれいな関係になるんです。で、それはですね、だいたい1大きい。だつまり、これが直線的にこうなるかどうかって分かんないですよ。実はこうなる、ね、こうなるかもしれませんが、少なくとも相当大きな揺れが観測されるという、
ということで、まあ、なかなかシビアなことが起きるなということが、予測されると思います。で、次にタニー・モイドの中の話をしますと、タニー・モイドもですね、なかなか複雑なことが起きまして、一つの例で、ここで起きた地震の話をします。で、これはタニー・モイドの中ですけども、これは地山、上が地山ですね、地山の、加速度3つです。大体、65から70ガルぐらいの揺れは武蔵野大地震の中で起きていた。それに対して、ある、まあ、非常に軟弱なモイドの上に置いた地震計というのは、それよりも小っちゃい。いつもなぜかというと、揺れることすらできない。つまり、あまりにも柔らかすぎて、地盤が。それで、地山の揺れにですね、追随できないんですね。そういったものが、こう、実はモイドとして存在している。というか、もっと言うと、宅地として存在している。で、まあ、それも、多分こういうところ問題なんですけども、さらにもっと問題なのはこっちでして、ちょっと中途半端に硬くしてるとですね、こんな風になるわけです。大体、2倍ぐらい、特に先ほどの、問題の盛り土ですけども、問題の盛り土は、重金属汚染されたところは非常にこう、上下成分が非常にこう大きくなる。これは何か変なゴミが入ってるからと私は思ってるんですが、何が言いたいかというと、結局ですね、タニー・モイドの場合は、材質とか形状とか地下水とかさらに地震の性質とかですね、まあ、直下とかオフショア化とかいうことを信用教育規模なんかを反映して、まあ、多様な地震応答が現れます。でなかなか単純ではないんです。で実際間欠圧も同時に測ってるんですが、間欠圧の上昇パターンも、モードによって異なることもあると。だからこういったことを、ね、まあ、後付けで変動を説明することは可能なんですけど、なかなか純算で事前に予測することがなかなか難しい。だから計算とはその程度のものだと理解していただきたいと思います。だから割り切りが大事なんだけど原子の本質を外さないということが、まあ、問題ですよということを言いたいわけです。でその例を一つお示ししたいと思います。ちょっと難しい中になりますけど、ですね、これ地中変異系というの傾斜系、地中傾斜系というのがありまして、地下にこう傾斜をこう測る装置を埋めておくわけです。そうするとですね、まあSR、これ実は、あれ、書いてないです。これがですね、谷の超蓄方向なんですね。で、この段階ではですね、初期の段階では、谷方向にこう、なんていうかな、直行する方向にこう入れる。つまり、こういうふうにこう入れるわけです。こっちが谷とすると、こういうふうに入れるわけです。で、だから、谷の方向に、谷に沿ってまっすぐこう動くわけじゃなくて、まあ、最初こういうことが起きる。で、それがですね、それがさらに強くなってピークになってくると、初めてこうなったものが向こうに向かって、谷に沿ってですね、まあ、住宅地が動くという、そういうことになりました。そういうことが分かりました。で、つまり、なんていうかな、合成の低下領域がこの時ちょうど拡大するんですね。それによって運動の方向に変化がこう起きたんだろうというふうに思っています。で、このメカニズムを、まあまあ、ちょっと考えると、こんなふうに、まあ、考えることができるんですが、これは弁当箱モデルといいますけども、非常にこう大胆に単純化して成功した例です。で、こういう、ね、四角い弁当箱を考えて、ここにこう、それの安全性を考えるということ、安全性を計算する。だからこの断面を見ると、こういう断面なんですけども、側部抵抗というのを、ただし問題はですね、これ側部抵抗を入れる。つまり、谷というのはこういう三次元形状してますから、側部の抵抗というのがあるわけです。それを実は今まであまり考えられてこなかった。そこでそれをですね、まあ、入れてみたというのはこのモデルでして、そうすると、それは、まあ、それをまあ、こういう土圧の形、土圧ってか、土の圧力ですね、こっちからこう押してるんですけど、その圧力でもってこう表現する。で、ここに地下水をこう考えて、そこでまあ計算してみるわけですね。非常にこう単純な計算をしてみる。そうするとですね、実は二次元安定解析ってありまして、この方向で、つまり側部抵抗を一切考えずに、この超軸方向の断面でもって考えた例というのは、実は、これです。そうするとですね、これはブルー系っていうのは実は
滑らなかったりですね、つまり、ね、実際には破壊しなかった盛り土です。でこの暖色系の赤とかオレンジというのは滑っちゃった例です。この三角がそうなんですけども、三角が変動した例で、四角が変動しなかった例です。そうか、わかりました。でそれがそういうものがこう、あるんですけども、でですね、それで、まあ、そうするとですね、本来だったらこの安全率の1というのは、これはこれより上は滑らなかった、これより下は滑ったということですから、本来は2つがきれいに分かれなきゃいけないんですが、計算が正しければね、それが実はうまくいきません。でそれに対してですね、この側部抵抗という考えるという一つの過程を入れただけで、変動と非変動、変動と非変動がきれいに1を左側に分かれてくるんです。区別することができるということになりました。つまりメカニズムとしてですね、先ほどの最初にこう盛り土が、ね、こうローリングしてするというのは非常に大事なんですね。それによってこう摩擦を切りながらこう向こうに向かっていくという、そういう実際の観測現象とこういったか、まあ、計算結果が大体合うということになるわけです。はい。でですね、まあ、実は、まあ、そういったことで、まあ、今日ずっとニモイドとそれから、斜面の話もした都市の斜面の話したんですけども、実はもう一つ大事なですね、ことが最近起き始めています。で一つの点、それはですね、建設残土の斜面の問題です。でこれは皆様ご記憶かもしれませんが、実は京都市のですね、去年のおととしか、オグリスの土石流ですね、ここにこう陶器土砂がありまして、それがこうやってきて、ここに、まあ谷を埋めたと、ため息があったんです、ため息を埋めてしまったということですね。これは現在撤去する方向で話をしているんですが、まあ、ただそれなかなかいろいろ問題があります。でこれはですね、例えばどういう問題があるかというと、実はこの中にですね、こういう産廃がかなり含まれていたんですね。こういう電池と乾電池とかね、こういうアスファルトの破片とか、こういうドラム缶とかですね、こういったものがこう含まれていて、まあ、産廃マジの土砂が実はいつの間にかこう家の裏にこう積み上げられるということが、まあ、各地で起きているというわけであります。でですね、まあ、都市近郊ではですね、こういった斜面が非常に増加しています。で、これは実は比叡山ですけども、これ比叡山も比叡山霊園から見たんですが、この山が、この山が 全体が実は谷に盛り土、建設残土の盛り土ですね、こういうふうに崩れています。でそれからこれ崩れたものが実はここで谷を埋めて、まあ、いろいろ問題になっているわけです。実はこれ公害調停を受けました。それからこれは実は2017年の岸和田市の例ですけども、ここはですね、これが崩れてですね、それが土砂が、本流を埋めて、その本流を埋めることによってできた、湖にですね、車が突っ込んで、まあ、人一人亡くなったということです。でこの他にもですね、2014年にこう東濃町とか、東濃町とか、2014年に横浜市緑区とかで、まあ、頻発しています。で背景には実は残土ビジネスというものがありまして、残土を受け入れるとですね、お金が儲かるというそういう、まあ、あるんですが、さらにもっと問題はですね、実は非常にこう処理能力を超えた量の実は残土が発生しているということが言えると思います。でさらにこういったものはですね、例えばここでこことか先ほどのグリスの土砂を建設残土の発生源をずっと調べていくと、多分皆さんがご存知の結構なんていうかな、絶対みんな知ってる、そういうある有名企業の場所の建設ビルの本社ビルの建設現場とかね、そういう意味で多分その発生源の人はそれを知らない、自分のところで出した土砂が、まあ、地域住民を苦しめていることは知らないんですね。でだからそういう意味ではこういう何らかのこう制度改革とですね、まあ、総量規制というものが必要になってくるだろうというふうに思っています。と、まあ、
あと5分なんでまとめますと、結局今日の話はですね、災害というのは本来的にですね、社会経済的現象なんですが、だからなぜなら自然現象だけでは災害にならないからです。そのためですね、被害を軽減するには科学技術だけでは足りません。つまり理科プラス特に日本史ですねが災害の理解に必要だと。そのためにですね、地震や豪雨による記載の例とそれらが示している、それらはですね、結局ミサイルのリスクを示しているんだということを、理解いただきたいと。だから人の振り切って見て我が振り直すじゃないですけども、そういった災害、他の地域でこうした災害というのは明日の我が身であるということを、思っていただきたいということですね。でそういった、文脈の中で、現在頻発している、宅地盛土の災害の背景というのは、戦後の持ち家政策、これはあまり今日はあまり触れなかったんですけども、その災害、宅地問題のリスクはそこから生じた、遅れてきた公害であるということです。なので公害として管理されるべきであると。で、最近は新たな公害として、建設残土の問題が深刻化しているということで、以上を踏まえまして、これが今日の結論なんですが、住民が未災の意識ですね、やがて被災でするだろうと、未来に被災するかもしれないと、そういう意識を覚悟、意識なり覚悟を高めることが最も効果的な防災減災対策であるというふうに思います。で、その思うとですね、それを防ぐには費用がかかるんですけども、その費用、そういった費用負担をどうするかということは、そういった意識のみが、持った人のみが費用負担が実現できるということであります。そういった意識は、さらにそういった意識はどういうところが造成されるかというと、実は抗議の地学ですね。それ、地盤の科学でも何でもいいんですけども、そういったものはですね、災害列島に住む日本人にとって、生存のための必須の教養であるということを、ご理解いただきたい。そういうことが改めて確認できた。で、だから、今の高校地学はですね、高校地学の、割合が非常に少ない、生徒が選択する率が非常に少ないんですけども、多分1割ぐらいですね。で、そういう非常に100人に1人しか知らないということで、非常に問題だと思います。で、我々は通じてですね、中学通じてそういった、積もれた都というと、その災害の思いを馳せることができるんであろうということを思って、私の講演を終わりたいと思います。どうもご清聴ありがとうございました。それでは、今の講座に、つきまして、ここで質問を、受け付けた、どうぞ。機長のお話、ありがとうございます。多くのボーリングによって、谷埋め盛土が確認されており、そのデータは容易に閲覧することができるというふうに、説明いただきましたが、そのデータというのは公共の建築物だけか、民間も含むかと、それとあと閲覧の仕方ですね、教えていただきたいんです。それは自治体たち変わると思います。私が見たのは世田谷区の場合にはですね、世田谷区目黒区の場合は、建築確認申請を出すときにボーリングデータをつけますよね。ちょっと多少高い建物を出したり、ちょっと地下構造物複雑なものを作るときは建築確認申請のときにボーリングデータをつけるんですが、そのデータが市の建築家に、建築指導課か、そこに大量に溜まってます。で、それを見ることができます。で、それは例えば世田谷区の場合は、区のですね、なんていうか資料館みたいなのがあって、そこにかなり開花式の場所があるんですけど、そこに行けば自由に見ることができます。コピーも取れます。それは京都のどうかちょっと分からないですけど、そういう、例えば東京の場合はそうなってますね。他にございますでしょうか。せっかくの機会ですので、ぜひ疑問に思うこととか、今みたいにちょっとわからないこととかありましたぜひ。よろし、私から一つ質問させてよろしいでしょうか。
途中でですね、どうしても災害が起こりやすいところと災害が起こりにくいところって土地の価格がどっちかというと災害が起こりやすいところの方が安いんじゃないかというイメージを持っていたんですけども、必ずしもそうじゃないということを今日伺いまして、ちょっと想定していなかったというところがあるんですけども、やはりそういうところも結構見受けられるということなんでしょうか。ほとんどそうですね。実は今日出さなかったんですけど、例えば広島でね、この間災害が起きましたね。で、土石流で埋まったところと、そうでないところ価格が逆転してます。土石流が来て人が亡くなったところの方が土地の値段が高かった。それはだから土地の値段というのは別にその災害リスクを反映してるわけじゃなくて、その便利さとかその見晴らしとかそういったことによって決まってるんだと。で私の主張は本当はそういった各都市の価格の設定に災害リスクも入れてくださいというそういうことを言った。はい、あ、どうぞ奥の。貴重なお話ありがとうございました。今日話しあったのは要するに盛り土とか後で埋めたところは危ないという話だったんですけれども、切り土っていうの方はそういう意味ではリスクというのは少ないんでしょうか。切り土で平らであればほとんど大丈夫です。でただし切り土で斜面がある場合、切り土斜面がある場合はそれは必ずしも そう言えなくて、切り土斜面がですね、長い間で風化したり地下水が入ったりして、崩れるということは想定されるわけです。だから斜面があるかどうか、切り土斜面もしくは平らかどうかって、それは大きく違うと思います。他、はい、あ、どうぞ。お話ありがとうございます。まあ、盛り土のところはその、まあ、リスクが大きいということなんですけどね、例えば地滑りで滑ってしまった斜面とかね、滑ったで流れてきた後の斜面とか、大規模土石流があって埋まったところというのはその割と斜面としては緩いですよね。だから、まあ、つい最近滑ったところは別として、例えばその近水以前に滑ったところとか、そういうの地形見れば分かるんですけど、そういうところっていうのはリスクっていうのはかえって少ないんじゃないかなと思うんですけど、その辺どうなんでしょう。それはそうとも言えないと思いますね。だから先ほど何回もちょっと出ましたけど、崖崩れで滑った場所なんかは結局それが地形を作ってるわけです。その地形の緩い斜面が緩い地形を作ってる、そこにやがてもう一回は滑れば土砂が来る可能性が高い。それから土石流もいわゆる近世とか、まあ、中世以降ですね、ずっといわゆる広島なんかの場合そうなんですけど、土石流扇状地という扇状地を作って緩いですね、そこにまあ住宅に今展開してるんですが、そういうところはやがて何かの機会に大雨が降ると土石流にやってくる可能性はある。そういう意味では必ずしもそうも言えない。それから地滑りの場合は、これはですねなかなか難しいんですけど、地滑りで緩くなっている場所は結構過去に起きているわけですから、地下に傷があるんですね。でその傷に例えば大きな地震が来たり、大雨で水が入ったりすると再活動する可能性はゼロではない、むしろ大きいと思います。よろしいでしょうか。ありがとうございました。住宅地の今日お話だったと思うんですけども、台風の後よく見ると道路が塞がれて地滑りが多かったと見ますと、大抵杉林、ヒノキ林の地滑りがあって、大体絵に映るのはその広葉樹じゃなくて、そういう杉ヒノキというのが山の奥の方まで上がって、それが全部道路を塞いでるというような地滑りが起こっているような感じがするんですけども、戦後、まあ植林しなさいということで杉ヒノキと、で一方で、杉ヒノキはもう売れない、外材しか入れないというふうな政策のもとに行われた結果、ああいうふうな大きな災害、地滑り災害が起こっているのではないかと思うんですけども、ご意見をお伺いいただけたと思うんですが。そうですね、まあ、杉の木、針葉樹林が比較的浅く滑りやすいというのは、まあ、そういうことが、まあ、そういう意見もありまして、その理由というのは根っこが揃っちゃうんですね。根っこが揃っちゃうから、それより下でこうずっと滑ってくるという、そういう、それに対して広葉樹林はいろんな深さの根っこがあるから、まあ、根茎 の根っこの強さでもって持つという、そういうこと、可能性、まあ、そういう意見もあります。それはちょっと私よくそれが正しいかどうかちょっと分からないです。それから
戦後の林業の政策の話ですけども、実は今杉の木の値段というのは外材よりも安いんですけども、実は使われないのは、それは実はハウスメーカーの、我々住宅というのはみんなハウスメーカーが買う工業製品だと思って買ってますよね。だから結局ハウスメーカーとしては多量に売らなきゃいけないから、多量 の, 受注あの発注に対応してくれる、しかもそれプレカットといってね、事前に曲をあの材木を切ってくれるという、そういう、工程を望むんですけども、なかなか、それを対応できる国内メーカーがないという、国内そういう林産地がないということで、ほとんど今高いにもかかわらず外材を使っていると、そういう状況だから、余っちゃうんですね、そのあれが杉の木が余っちゃう、だからそこが問題だと私は思います。